のライブのテーマはハロウィンなんやけど、和風でアレンジすることになってね。この衣装、和風がベースのデザインになってるんだ。どんな感じかなって思ってたけど、これなら雰囲気出てるよね。ただ、決め台詞をどうしようかちょっと悩んでるんだ。せっかくだからライブ向けのいい台詞がないかなって。あ、例えばこんなのはどうかな。そのお菓子置いてけ置いてけなんてね。どう？ハロウィンのトリックオアトリートを和風っぽくしてみたんだけど、雰囲気出てたかな。え、違う？やっぱり？これじゃあ階段みたいだし、ハロウィンの決め台詞とは違ってくるよね。そうだ。だったらうちらしさを出した台詞にしてみるってのはどうかな。ちょっとやってみるね。ここお菓子をくれないとみんなわしわししちゃうぞ。びっくりした？うん、これならいい感じかも。よし、これでライブ当日はみんなをわしわしじゃなくてハロウィンを盛り上げるよ。ということで、ちょっと早いけど、あなたのトリックオアトリート、お菓子をくれないと。